皆さん、こんにちは。今日は MLB のオフシーズンで熱い話題、カイル・タッカー選手の FA についてお話ししますよ。大谷翔平選手とのつながりも絡んで、ワクワクするストーリーです。早速始めましょう。大谷翔平選手と一緒にプレーする価値を、あいつはちゃんとわかってるみたいだ。オフシーズンに入って、FA 市場の動きにみんなの目が集まってるよね。特に2025年から2026年のオフで、注目度ナンバーワンの選手がアストロズから FA になるカイル・タッカーだ。今シーズン、彼は打率266、22本塁打、73打点、25盗塁とチームを引っ張る大活躍を見せたよ。そんなタッカー選手を獲得しようとする球団の中にドジャースの名前も挙がってるんだ。最近、タッカー選手がインタビューで大谷翔平選手について話した内容が話題になってる。ちゃんとした会話はしたことないけど、彼は本当にいい人で、努力家だって尊敬してるってさ。さらに、普通の人みたいに個人的に仲良くなりたい。野球の話より、日常の世間話をたくさんしたいって、大谷選手個人への強い興味を語ってるんだ。一方、キャリアで141本のホームランを打って、ビッグパピの愛称で知られるデイビッド・オルティス氏は、この件についてメディアでこう語ったよ。ワールドシリーズが終わって、野球ファンには少し寂しい時期だけど、もう2026年の戦いはここから始まってる。ストーブリーグ、つまり FA 市場のことさ。MLB の各球団が今年の反省を生かして、来年の戦力を固めるんだ。自チームの選手が FA なら、残留させるために動く。足りない部分があれば、宝取ってくる。目玉選手の獲得は、まさに戦争みたいなもの。人によっては札束で殴り合うって言うけどね。実際はフロント同士の情報戦や心理戦だよ。代理人と GM が裏でどんな駆け引きをしてるか想像するだけで面白い。どのチームがいくら出すか、本命の選手は誰か、ファンには見えないところですごい頭脳戦が繰り広げられてる。チャンピオンシップの戦いも熱いけど、このオフシーズンの駆け引きも別の意味でエキサイティングだ。俺はレッドソックス一筋だったから FA とは縁なかったけど、選手にとっては自分の価値が数字で示される瞬間だよ。そして、2025年から2026年の市場で、全球団の GM が欲しがってる男がいる。それがアストロズから FA のカイル・タッカーさ。こいつがこのオフの主役なのは間違いない。まず、どれだけすごい選手か見てみよう。今シーズンの成績は打率266、22本塁打、73打点。立派だよ。でも、俺が本当に驚くのはそれだけじゃない。25盗塁もしてるんだ。おいおい、本気かよ。22本塁打のパワーヒッターが25回も盗塁できるスピードを持ってるなんて信じられない。あと少しで3-0、3-0じゃないか。野球市場でそんなのを達成した選手はごくわずかだよ。大谷みたいに投げないけど、こいつは打って走るという野球の2大要素を一人でこなしてる。20本以上打つパワーヒッターは足が遅くても OK。25盗塁のスピードスターはパワーがなくても許される。でもタッカーは両方妥協しない。トップレベルで両方をやってのけるんだ。今の時代、パワーだけやスピードだけの選手はたくさんいる。でも両方は珍しい。MLB の最高舞台で同時にトップレベル。これがどれだけすごいか、わかるよね。こいつはただのホームランバッターじゃない。まさに5ツールプレイヤーだ。5ツールってのは、ただの褒め言葉じゃない。あらゆる方法で相手を崩せるって意味さ。コンタクトとパワーでボールをフェンス越えに飛ばし、スピードで相手を翻弄する。走塁でランナーを進め、広い守備範囲でヒットをアウトに変える。試合を支配できるツールを5つ持ってるよ。おまけに耐久性も抜群で、過去3シーズン平均156試合出場。怪我しないのも超一流の証。WAR は 7.4 で、リーグ MVP 投票トップ10に3回入ってる。年齢は29歳、これからキャリアのピークを迎えるタイミングだ。メディアでも弱点が見つかりにくいって言われてる。俺も同意だ。三振が少し多いけど、30本狙えるバッターにはそんなリスクは小さいよ。リターンがリスクを上回る。これだけの選手だから、当然契約額もすごいことになる。目安はアーロン・ジャッジの9年3億6000万ドル。でもタッカーは3歳若い。契約が長期化してる今、3年差は大きい。10年4億ドルだって、俺は価値があると思う。球団にとっては未来への投資、チャンピオンリングを取るためのコストさ。さて、本題だ。
このタッカー争奪戦にどのチームが参戦するのか。もちろんアストロズは必死で引き止める。メッツもピート、アロンソが出たらその金をタッカーに注ぐかも。ジャイアンツは最近大谷やジャッジを取り逃がしてるから今度こそスターが欲しいはず。そして当然ロサンゼルス、ドジャースの名前も挙がってるよ。ドジャースの外野はもう埋まってるだろう。テオスカー、ヘルナンデスもいるし、アンディ、ペイジズもいる。普通のチームならそう思う。でもドジャースは普通じゃない。あいつらは常に最高の才能を狙う。目的はただ勝つことじゃなく、連覇できる基盤を作ることだ。想像してみろ。ドジャースがタッカーを取ったら、来シーズンの打線はどうなるか。1番大谷、2番ベッツ、3番フリーマン。この MVP トリオだけでも史上最恐れだ。相手ピッチャーは初回から息つくいとまがない。悪夢さ。さらに4番にタッカーが入ったら、その後スミスやマンシー、テオスカーもいる。これはチート級。相手監督は試合前から降参だよ。ピッチャーの気持ちになってみろ。前日の夜は眠れない。大谷から9番ペイジズまで全員ホームラン打てる。誰でも一振りで決める。相手は常に選択を迫られる。どこに投げる？誰と勝負？逃げ話。9イニングずっと悪夢。ドジャースがタッカーを取れば史上最強打線がさらに更新される。3連覇も現実味を帯びるよ。このシナリオが夢じゃないかも。面白い情報があるんだ。タッカー本人がインタビューで大谷について語った話さ。努力家でイージンだってリスペクト。今時大谷を尊敬しない選手はいないよ。注目は次。普通の人みたいに個人的に仲良くなりたい。世間話をしたいって。これ、どういう意味かわかる？ただの社交辞令じゃない。FA 市場に向けたタッカーからの隠れたメッセージだと思うよ。考えてみろ。今キャリアで大事な決断の時、金は大事。4億ドルだもん。でもタッカークラスの選手は金だけじゃない。勝利と最高の環境を求める。アストロズでドジャースと何度も対戦してきたあの強さ、クラブハウスの雰囲気を感じてるはず。一番高い契約のチームに行くわけじゃない。毎年個人成績だけ気にする人生か、ワールドシリーズ狙いの歴史に残るチームか、どっちがいいか決まってる。世間話をしたいってのは、君たちの輪に入りたい、一緒に戦いたいってラブコールさ。契約金だけでなく、どのチームで最高の価値を手に入れるか考えてるんだ。大谷はただの選手じゃない。あいつがいるだけで、スーパースターを引き寄せる引力になる。大谷の近くで野球したい、生きる伝説を見れることに興奮するよ。一緒にプレーして世間話できるのは、一生の自慢さ。大谷はグラウンド外でも影響力大、チームの注目度が世界レベルになる。タッカーにとっても、大谷の隣は自分のブランド価値を高める。頭も切れる選手だ。ドジャースの資金力はリーグトップ。ジェームズ、アウトマンの穴が埋まるし、タッカーに突っ込めるはず。他のチームが高く出しても、大谷と世間話できる環境はドジャースだけ。これが金以外の最大の強みだよ。今、2025年のチームパワーランキングが話題。トップはドジャースさ。2年連続ワールドシリーズ制覇、当然だ。でも記事では高齢化が進んでる。穴があるって書いてる。寝ぼけてるよ。大谷、ベッツ、フリーマンは衰えじゃなく、円熟してる。一番脂が乗ってる。そんな3人が揃ってる。他のチームはなんだ。介護施設か。確かに2025年のドジャースは強かった。でも完璧じゃなかった。穴はジェームズ、アウトマンさ、期待外れで、ポストシーズンに入れなかった。外野の守備も弱点。だからドジャースは動く。オフシーズンナンバーワンのチームがナンバーワン FA を取る。2025年の最強打線を更新して2026年に挑むためだ。具体的に言うと、テオスカーをレフトに、守備はライトよりレフトで機能する。開いたライトにタッカー、ゴールドグラブの守備と30本パワー。穴なし、今年は怪我でフルメンバーじゃなかった時期を多かった。でもベテランが脇を固める。ミゲル、ロハスの活躍も記憶に新しい。選手層の厚さが強み、タッカーが加わったら、聞け、ヘルナンデスやロハスの契約も急げ。たとえ取れなくても契約しろ、来シーズンも歴史が変わるよ。ここに日本球界の視点も加えると、大谷のような二刀流は珍しいけど、タッカーの万能さは NPB のスターみたいだ。例えば、端攻守揃った選手がチームを変える力、ドジャースでさらに輝くはず。それでは、X でのコメントを見ていきましょう。
タッカー選手がドジャースに来たら、大谷とのコンビで MLB 史上最強の打線になるね。ワクワクするわ。絶対連覇間違いなしだよ。オルティス氏の言う通り、タッカーは5ツールプレイヤーだ。パワーとスピードの両立がすごいし、29歳でピーク迎えるなんて、ドジャースの未来にぴったりだ。アストロズはタッカーを引き止められるかな。ドジャースの資金力に勝てるチームなんてないよ。結局、金で決まる世界だな。哀れだわ。タッカーが大谷に個人的に仲良くなりたいって言ってるの、完全にラブコールじゃん。FA でドジャース選ぶ気満々だろ。賢い選択だと思うよ。ドジャースの打線にタッカーが加わったら、相手ピッチャーは試合前に諦めるレベル。1番から9番までホームラン警戒。笑えるくらいチートだわ。ジャイアンツやメッツがタッカー狙ってるって、ドジャースの前じゃただの脇役だよ。大谷の引力に勝てるチームなんてない。夢見てんじゃねえよ。タッカーの契約額、4億ドル超えそうだけど、それだけの価値ある。ジャッジよりは開始。ドジャースならワールドシリーズ複数取れるよ。投手として最高だ。アストロズファン涙目だな。タッカーが大谷と世間話したいって公言してるのに、結局、優勝狙うなら LH よだろ。他のチームは蚊帳の外さ。皆さん、この話題についてどう思う？チャンネル登録して、コメントで意見聞かせてね。次回も MLB の熱いニュースをお届けしますよ。